恐縮ですが、運動不足が。みんなお酒用意しましたか？お、見てこれ、この量よ。はあ、ということで、ただいまの乾杯をします。ありますか皆さん？ちょっと行くぞ、行くよ。じゃあ僕これからまた活動頑張ります。ただいま乾杯。おー、おい、いただきます。これはね 15% だね、アルコール 15%。 どんくらい、ほろ酔いの5倍ぐらい。水めっちゃあるから、水めっちゃあるから大丈夫。で今日だけ唯一のオフなんですよ。今日はオフ、明日の夕方からちょっとお仕事があるけど、今日はオフなんで、今日は死ぬほど飲んでもいい。まだ1割ぐらいしか入ってない。めっちゃうまい。飲みます。この家やばいな、今この部屋30度ぐらいするあるわ。このコップ一杯が飲みきれるか。いや絶対飲みきろ。半分飲んだ、飲むぜ。めっちゃ酔ってきた。結構酔ってきたかも。やば、あ、もうキャップを拾えないぐらい、キャップを拾えないぐらい酔ってきた。やばい、いやまだいけるわ、まだいける。19日も生放送。飲みます。よし、飲もう。お前せめてこれだけは飲むわ。これ飲み切らないとね、ここにいるみんなとに負けた気がするから一応飲むわ。やっぱ喋れない。あとちょっと。とりあえずコップ一杯の日本酒を飲んだな。でコップ一杯でこんななるんだな。これさ、瓶まださ、これ見えるか分からんけどさ、7割ぐらい残ってんだけど、これどうしような。これ日本酒ってさ、王冠つけて冷蔵庫入れとけば飲めんの？